こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドパンダからバッドパンダ、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。まず ETF 関連から見ていきますと、キャナリキャピタルが XRP 現物 ETF の S1 申請をしています。先日のビットワイズに次ぐ申請ということで、XRP 関連の ETF 申請が相次いでいますね。キャナリキャピタルは規制環境の明るい兆しと XRP の需要が増していると声明を出してますけども、先日 SEC がリップル裁判に対して控訴したばかりです。承認はまだ厳しいと見られてますけども、こちらの進捗にも注目ですね。あと昨日の米国の ETF のフローは現時点では全体でマイナスを記録してます。フィデリティからマイナス 0.48 億ドルの流出が見られますね。イーサも全体で若干マイナスを記録してます。香港もマイナス 12.82BTC と少額の流出となってますね。あと市場全体に影響ありそうなところでは、クリプト .com が SEC からウェルズ通知を受け取ったことを明かしています。内容としては、ロビンフッドなどと同様ですね、未登録証券であるアルトを販売しているためとされています。で、これに対してクリプト .com は SEC を訴えると声明を出しています。クリプト .com 側の主張としてはですね、SEC の権力が管轄外に及んでいること、SEC が主張するほとんどの暗号通貨は証券であるという主張に反論するとされています。で、先日このクリプト .com が取引所のシェアをだんだん拡大してきた件を取り上げましたけども、ここで SEC からウェルズ通知という展開になってますね。で、以前は取引所へのウェルズ通知とアルトの証券問題が出た時はですね、市場に大きく影響してましたけども、これまでコインベースとロビンフッド、バイナンスといくつもこすられてるんで、今では体制がついてそこまで影響しなくなってきた印象あります。対象のアルトのソラナ、エイダなどはですね、比較的弱くなってますけども、昨日急騰したアルトも軒並み同じくらいの下げ幅になってるんで、このファンダで単独で弱くなったとは考えづらいのかなと個人的にも思いますね。SEC から訴えられてようやく一人前みたいな感じになってきましたけども、クリプト .com 対 SEC の進捗にも注目ですね。ビットコインの価格は現在62,300ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、米貿易収支、日本の経常収支、貿易収支、要人発言も FRB、ECB 理事らの発言がありましたけども、米欧州方面よりもですね、その中国の景気刺激策が見送りとなったのが市場に大きく影響したのかなと思います。先日発表されてから中国株が右肩上がりに上昇しましたけども、中国市場が1週間の連休明け後に見送りが発表されまして、中国株が暴落したのが注目されています。中でも反戦指数はですね、一時マイナス 11% を記録してまして、2008年以来の下げ幅となったのが注目されてますね。米国債金利は 4.010 を推移しておりまして、ナスダックが2107、S&P500 が5751、ダウ平均が42,080、金ゴールドが2619ドル、日経平均が39,171円、ドル円が 148.13 円となっています。ビットコインの先物の方では、OI は全体でマイナス 0.15%、額としては332億ドル相当、比率としては全体ではロングが 50.2%、バイナスミはロングが 59.5% と上寄りになっています。今後の指標としては、本日10月9日にニュージーランド、インド、イスラエルの中銀政策金利、明日10月10日午前3時に FOMC 議事録、夜に米 CPI、10月11日に米 PPI、米ミシガン大学消費者信頼感指数、10月の速報値などが控えております。他アナリストの見解ではですね、ビットコインと S&P500 の相関崩れが見られることから、ボランに警戒しなければいけないとかですね、あとは先ほど取り上げた中国の景気刺激策延期から中国株から仮想通貨市場に資金が流れ込む可能性があるとかですね、あとは先日取り上げました FTX の債権計画、債権者分配が裁判所に承認されたことから、こちらも仮想通貨市場に再度資金が流れ込む要因になるんじゃないかと見られています。で、数字的にはですね、請求額の163億ドルのうち自由に動かせるお金がおそらく80億ドルくらいあると。で、そのうちの 20% から 40% くらいが仮想通貨市場に再投資される可能性があるんで、大体間を取ってその 30%、約24億ドルくらいが仮想通貨市場にまた流れ込むんじゃないかみたいな見解が注目されてます。皆さんならどうしますかね、これで。FTX が潰れてもう戻ってこないと思ってたお金が急に降ってきたら、そのお金どうしますかまたやられるかもしれないという恐怖心も加味すると、半分は貯金して、残りは全額ベッドみたいな感じなんですかね。で、市場全体で見たら、先日の米雇用統計からですね、調整という見方が強まってまして、追加利下げの期待も薄まってきて、中東情勢もヒズボラ指揮官殺害など、未だ収まらない状態と、でそして FOMC 議事録などですね、
米指標も控えた状態で、それに加えて中国の景気刺激策延期ということで、強気になれない状態なのかなと思います。で、仮想通貨市場単体では、先ほど取り上げた中国株からの流入と FTX からの再投資が期待されているものの、クリプト .com のウェルズ通知などマイナスに作用するファンドも出てまして、ETF もまた再度流出を記録している状態、市場全体の流れに沿った展開なのかなと思います。チャートだけ見たら昨日と同じ6万2000の攻防となってまして、上は6万5000の抵抗、下は6万で耐えられるかが焦点になっていると思いますけども、日本時間明日午前3時にはですね、FOMC 議事録が控えてますんで、その結果次第で方向性が決まるのかなと思います。それらの時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在2460ドル、BTC 建ては 0.0394 と、先物の方では OI は全体でプラス 1.59%、額としては114億ドル相当、比率としては全体ではロングが 52.0%、バイナス面やロングが 71.9% と上売りになっています。で、昨日イーサファンダ何個か取り上げましたけども、ETF の流入も特に変わらずですね、市場の流れに沿った展開となっているのかなと思います。で、チャート的には BTC 建ての底形成から強くなる望みは残されてますけども、こちらも明日午前3時ですね、FOMC 議事録あたりでどのように動くのか注目ですね。あとここからその他の動向になります。先日バイナンスがプレマーケットをオープンすると発表して話題になりましたけども、イーサ L2 のスクロールが一つ目の上場銘柄として発表されています。ローンチプールにも追加されてエアドロが配布されるとのことですね。で、この発表からか BNB も比較的強くなっています。で、プレマーケットの上場は10月11日とされてますけども、第1弾がどれほどのパフォーマンスを見せるのか注目ですね。あと他では国連が東南アジア諸国に対して無認可の仮想通貨事業者に刑事罰を与えるよう勧告したこと、あと RWA 発行企業と呼ばれているミダスが米国債など RWA トークンを欧州方面に提供開始すること、あとはラッパーのカーディ B の X アカウントが乗っ取られてミームが PR されたことなどが話題になっています。あとここからアルト関連になります。スタンダードチャータード銀行が2025年末までにソラナは5倍になる可能性があると予測したことが注目されています。スタンダードチャータード銀行のジェフ・ケンドリック氏はですね、トランプ氏が大統領選に勝利した場合、ソラナの価格は5倍、イーサは4倍、ビットコインは3倍になる可能性があると予想しています。で、ソラナに関してはですね、トランプ氏が大統領に就任した場合、ソラナ ETF が承認される可能性が高くなるんで、このような予測になったと話してますね。イーサ ETF に流入がないうちは、アルト ETF も承認がピークになってしまうんじゃないのかなと個人的には思うんですけども、果たしてどうなるんでしょうかね。ソラナの価格は先ほど少し触れた通りですね、比較的弱くなってますけども、今後の進捗に注目ですね。あとはノットとドッグスがバーンイベントを発表してます。ノットとドッグス合わせて400万ドル相当バーンと、400万ドルのうち 85% がドックスのバーンとのことなんで、ほぼドックスのバーンイベントになってますね。予定では本日UTC13 時、日本時間では22時あたりが予定されてますけども、単独で強くはなってないですね。ドックスの価格は現在 0.00073 ドル、BTC だってはプラマイゼロあたりですね。時価総額は183位です。テレグラム関連のトークンはエアドロジは話題になりましたけども、その後開発はどうなんでしょうかね。ノット、ドックスともにまだ時価総額200位以内をキープしてますけども、ここから反転するのか注目ですね。あとその他資金調達関連では BTC-L2 のビットレイヤーが900万ドル調達、セマンティックレイヤーが300万ドル調達、分散型データストレージソリューションボタニカが150万ドル調達、AI Web3 スタートアップのブルーホエールがスマホノード販売で1000万ドル調達を目指すことを発表しています。これらの今後の展開にも注目ですね。今日はこのところですが、何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。